皆さんこんにちは、家系戦車のヨシです。本日も、戦車道具の使用紹介を行っていきたいと思いますが、その前に以前じゃないですね、前回から始めました、一動画一問一答をやります。じゃあお願いします。はい、お願いします。なんか前回引いたの面白くないとか言うからさ、俺作ったんちゃうし。今日は当たりが出ます。ほんまかよ。うわー、ほんまに当たり出たやん。めちゃめちゃ嫌や、はい、ちょっとこれ考えさせてください。武勇伝語ってください。ちょっと考えます。武勇伝って何？自慢話で、まあ武勇伝、ちょっと考えた結果、ちょっとあんま武勇伝ってものが意味があんま分からないですけど、まあ、自慢話かなっていうふうに捉えて、まあ大学生の時にちょっとふざけて、芸能事務所のオーディションみたいなのに参加して、最初オーディションも受かって東京に来ませんかみたいな話になったことがありますっていうのが、ちょっと今回のじゃあ武勇伝ということにしておきますので。いいでしょうか。そんなにかっこよくないやっていうコメントするかもしれない。もう入れてください。それはもう奇跡の合格やったということでお願いします。ちなみにあの歌手部門やったんで顔は関係ないかもしれないです。はい、というわけで、まあ、質問これぐらいにしておいて、今回は、水垢の除去ですねの、ちょっとやってみたいと思います。これはシワラスターさんですね、スピリットクリーナーを使ってみたいと思います。では早速やっていきます。まあ、今回車が黒ということなんで、こっちのダークタイプを使っていきます。でまず水垢っていうのがこの辺にちょっとこう点々点々ってなってるのがちょっと見にくいかもしれないですけど、まあ、伝わればいいかなと思うんですけど、これが水垢ですね。これを、きれいにしてくれるっていうクリーナーですね。でこれをきれいにしないとちょっとワックスのノリとかコーティングのノリとかが、悪くなったりしますので、これを除去する、洗剤というか、まあ、溶剤ですねをちょっと使ってみたいと思います。でこの点々が一応ボディに今回施工するんですけど、こっち側のこの辺ですね、この辺一帯に、施工させてもらうんですけど、これが表面にね一応ついてるんですよ。ただちょっとカメラでうまく映せないので、僕の口頭ではなりますが、綺麗になったかなってないかだけはお伝えしながらやっていきたいと思います。メインは使い方をメインに、お知らせするっていうことを行っていきます。では早速使っていきます。もうここに書いてある、使用方法のまんまやらせていただきます。で付属のスポンジがついてまして、持ちやすいようにこの上の部分は硬くなっています。こっちが柔らかいのでこっちに液を取って、使うと思います。で一応このこれダークなんですけど、ここに車の対象の色が何種類か書いてありまして、でこのダークじゃなくてライトカラーみたいなもう一個あるんですけど、そっちだとまたここの色のラインナップが違うので、それぞれ車の色に合わせてご利用ください。で使い方が、まず洗車して水拭き取って、でこれ研磨剤が入っているのでよく振ってからの使用ですね。よく振って、ここに液を取るってことですね。ちょっと取ってみます。うわわわ、やばいやばい、危な。結構シャバシャバした液が出てきましたね。これどうしたらいいの。ちょっと離してこう、もうこういう感じですね。シャバシャバーっとした液が出てきます。もうちょっとねっとりしたもんやと思ってたんですけど、でこれをまあ垂れちゃってますけど、なんか塗り広げるっていうことですね。でねなんかね、ちょっとチラッと見たのはこうやってなんかこんな風にしてたのかな、なんかこうちょっとずつ割ってんのか、スポンジ濡らす必要はなさそう、特にそんな書いてないんで、これでこう塗り広げるということですね。はい、これでいいみたいです。これで縦横にきれいにしていくと。で、液が乾く前にきれいなクロスで拭き取るってことなんで、ちょっとこのぐらいだけやって一回拭き取ってみたいと思います。なんか変な匂いがするけど、あ、温泉の匂いする。温泉の匂い、温泉の匂いだそうです。温泉の匂いだそうです。よくわかりませんが、硫黄っぽいってことなのかな。もう一回、はい。温泉の匂いだそうです。温泉の匂いがするそうです。本当かはわかりません。
これでこう拭くと、使い方は至ってシンプルで簡単で、問題ないと思います。こんななんか難しい使い方とかはなくて、振ってスポンジに取ってということなので、これは問題なさそうですね。これで液をきれいに拭き取るだけってことなので、まあ、使い方は本当簡単ですね。で、あ、きれいになってますね。ちょっとねカメラじゃ多分ね全然わかりにくいと思うんですけど、ここ見ると本当にきれいになっていて、でシリコンが入ってるみたいなので、ちょっとぬるっとはしてますが、それでこう傷を埋める効果とか、あと若干こうなんですか、コーティングが剥がれちゃうんですけど、シリコンのおかげで若干水の弾きが残った状態になるみたいなので、これはシンプルに使えて綺麗になっていいと思いますね。ちょっとこの先ほど最初に写してたレールの部分一部だけ試してみたいと思います。水垢取りですね。ちょっとルーフレールで水垢やるって言ったんですけど、よく取説というかこの使用欄見たらルーフレールちょっとダメっぽいんで、でここにたまたまですね、水垢がありましたんで、ちょっと狭い範囲ではありますけども、ここの水垢を除去してみたいと思います。使用方法は一緒ですね。よく振って液取って、でまあ狭い範囲なんでちょっとだけ液を取って使ってみます。使い方は一緒ですね。液つけて、で縦横、あ、全体にやっちゃってよかった、いいのか、この辺ですね、縦横で、で使用感は本当さっきルーフで試してたみたいに、使い方は簡単で全く問題はありません。ただちょっとさっきね、ごめんなさい、水垢のね取れ具合が見えなかったんで、こっちで水垢を取ってみます。よし、これで全体に塗り広げたんで、乾いた布で同じく拭き上げるということで、これでムラなく、ムラが取れるまで、あー取れてますね、ちゃんと綺麗になってますね。これでちょっとビフォーアフターはなんかうまく、差し込ませてもらいますが、めっちゃ綺麗になりましたね。これでツルツルなりました、すごい。さっきも言ってたんですけど、シリコン入ってるんですごいぬるっとしてて、すごい綺麗になりました。これはもうこれでさらに、もし傷がある場合は若干ですけど傷埋めとか磨きの効果があるみたいなので、水垢取れて、まあ、下処理ですね、本当下処理に最適ですね。これでさらに、コーティング剤を何か塗ればもっとノリが良くなっていいんじゃないかなと思います。では急遽なんですけど、コーティング剥がしもできるってことなんで、ちょっと剥がれるかやってみたいと思います。今ここはこんな感じで撥水状態です。なので、まあ、ちょうどここがくぼんでるので、このくぼみからこっち側にクリーナーを使用するってことですね、はい、こっち側にクリーナーを使用してみます。でこれちょっと、これはシリコン入ってるので一回使って、でシャンプーで、洗って水をかけます。じゃないとシリコン入ってるので、結局なんか弾いちゃうと思いますので、それで塗る、この、まあ、適当でちょっと範囲区切ってこのぐらいですね、このぐらいまで塗らせていただきます。はい、今ここ拭き取り終わって、今からシャンプーするんですけど、ちょっと今回はもう簡単にですね、カインズさんの拭きかけるだけの簡単なシャンプーを使います。で今どんな状態かというと、こんな状態ですね。ちょっとこうちょっとべったりしてるんですけど、水は切れていきます。これがあのシリコンの効果ですね。シリコン入ってるおかげで撥水だともうバチバチバチってこう何も水がつかないんですけど、こっちシリコンの効果でちょっとこうべっとり浸水っぽくはなるんですけど、水は弾いてますっていう状態ですね。でこれをまあどっちでもいいんですけど、綺麗に洗っても洗わなくても、僕はちょっと洗ってよりコーティングの効果を、コーティング剥がれてる効果を
お見せできたらと思いますので、まあもうさっとです、さっと、まあ多分クレンジングシャンプーとか使うともっと効果は出るんですけど、こことかこう分かりますかね、綺麗に線がコーティングした部分、してない部分、じゃあコーティングじゃねえ、今スプリットクリーナー使った部分、使ってない部分がこうピーッと線が入ってるんで、こっち側はまた別のコーティングが乗ってるんで、ここはでも剥がれてるんで、ここだけがピーッと線が入って下処理がされてる場所ですね。こんな感じでべっとりと、分かりやすい、ここでちょうど線が途切れてるんで、ここまではコーティング剥がしがされてて、こっちもそうですね、ここまではコーティング剥がしがされてます、ここからは撥水が残ってます、こういう感じでということですね。かつ水垢が取れて、もうだからこれ1本で下処理して1回シャンプーして、でもう1回コーティングを塗るってことをすると、より綺麗にコーティングが乗せれるし、車自体の下地が綺麗になりますので、まあ本当に使い方これ1本で簡単で、これですね、簡単に使えましたんで、初心者の方でもすぐ使えると思います。はい、ということでこちらの商品ですね、詳細はこちらに載っておりますが、使うのも簡単で、水垢も取れてコーティングも剥がれたということなんで、下処理には本当におすすめの一品となっておりますので、ぜひご検討いただければ、ご購入のですね、ご検討いただければいいなと思います。で次回はこちらですね、同じく水垢とコーティングを剥がせる商品ですね、リンレイさんの水垢スポットクリーナーを使いたいと思いますので、そちらもお楽しみにお待ちください。はい、ということで今回の動画はこちらで以上となります。また次回の動画もお楽しみにお待ちください。ご視聴ありがとうございました。